でおつなぎします。この通話は210秒ごとにおよそ10円の通話料金でご利用いただけます。お電話ありがとうございます。 NHK です。お問い合わせの内容に該当する番号を電話機のプッシュボタンで押してください。ご案内の途中でも操作は可能です。デジタル放送をご覧になる方法についてのお問い合わせは1のボタンを、アナログ放送終了に伴うお届けは2のボタンを、受信料、受信契約のお届けは3のボタンを。こちらは NHK ふれあいセンターです。電話をおつなぎいたしますのでこのままお待ちください。なお、いただいたお電話はお申し出、お問い合わせの内容確認とサービス向上のため録音させていただいております。あらかじめご了承ください。お電話ありがとうございます。ただいま電話が大変混み合っています。恐れ入りますが、そのままお待ちいただくか、しばらく経ってからおかけ直しください。なお、受信契約に関する各種お届けは NHK ホームページやファックスでも受け付けております。ファックスのご利用はフリーダイヤル 0120-511-851 でお届け用紙を取り出すことができます。お電話ありがとうございます。ただNHK ふれあいセンターのもしもし、はい、池田と言いますけども、お世話になっております。先ほどちょっとお電話させてもらったんですけども、はい、放送受信契約終了届いうのを書いて送ってくださいいう話だったんですけども、解約届いうのを送っていただけないでしょうか。申し訳ございません。お客様、先ほどお電話いただきました際にはですね、アナログ放送が終了したことに伴って、テレビが受信できなくなったというお申し出でいらっしゃいましたか。はい、はい、であればそういった場合はですね、ご契約終了というお手続きを承っておりまして、それで終了届というものを送らせていただいております。それとなんか個人情報の取り扱いか、ちょっと眼鏡ないしわからないんですけど、なんか個人情報を使っていただきたくないんですけども、なんか下の方に細かくちょっと眼鏡で読みづらいんですけども書いてあるんですけども、これちょっと困るんですけども。それは何の種類をご覧になってますか。放送受信契約終了届いうのを見てます。終了届をご覧いただいてるんですね。で、その書類の下の方に書いてあるその個人情報取り扱いについての記載についてご了承いただけないということなんですね。はい、では確認してまいりました。お待ちくださいませ。
願いいたします。その番号がはい、3桁、4桁、3桁の番号でございますが。すいません、わかりました。いいですね。はい、ではご契約者様のお名前とご住所、お電話番号お願いします。それからですね、ちょっと私とこちょっと言うてなかったんですけどね、今までちょっともう病院行ったりなんやかんやで忙しくしてて、実は障害手帳を持った人間が家族にいるんですけども、一種二級の障害者ですけども、で市民税は誰も払ってないんですけども、3人とも無職です。でこういう場合は受信料は免除いうことを耳に挟んだんです。で今ちょっと連絡させてもらってるんですけど、それまでちょっとわからなかった。それをちょっと今分かってお電話させてもらってるんですけども、どういうふうになるんでしょうか。確かにですね、ご家族様に障害者手帳をお持ちの方がいらっしゃって、ご家族皆様3人の方皆様市町村民税が非課税ということであれば、全額免除の対象になりますが、ただこれはあくまでもご契約を、知らなかったずっと払ってきたんですけども、でこういうことがあって初めてちょっと人に聞いたり、ちょっとしたらあんたとこ払んでええやんいうことをちょっと言うてくれはった人があったんです。ほんな今まで払ってきたわいうことで電話させていただいたんですけども。そうでございますか。障害者手帳などに記載されているとは伺っておりますが、私どもとしてはあくまでもお客様からですね、お住まいのその役場のですね、お住まいの地区の役場の福祉課さんの方に申請していただいて、でその申請書に証明を受けていただいたものを NHK に送っていただいてご登録をさせていただいておりますので、お客様からそのお申し出がなければですね、申し訳ないんですが、こちらの方ではその遡ってというのは致しかねますので。